二度と一人になることはありません。私は決してあなたを離れませんし、決してあなたを見捨てません。ヘブライ人への手紙13章5節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。今日の朗読の神の御言葉を踏まえると、神の御言葉は私個人に向けられたものだったと思います。自分が神からも人間からも見捨てられたような孤独を感じるときは、それでは、神が私を見捨てていないのなら、何を心配する必要があり、何を恐れる必要があるのでしょうか。たとえ全世界が私を見捨てても、もう孤独を感じる必要はありません。自分の人生がどれほど価値があると感じているか。私はこの人生を、神であるあなたへの感謝の表現にしたいと思っています。私は、インターネットソリューションインソルのクリスチャンスハルト氏をケシアバハテラカ氏の美しい家族に同行し、次の称賛の言葉を伝えるよう招待します。イエス様、あなたに感謝します。主よ、私はあなたにひれ伏します。あなたの栄光の王座の前に、私は称賛します。私は永遠に称賛します。あなたにすべての賛美を送ります。私はいつもあなたの御名を称えます。あなただけに栄光あれ、あなたの御名に祝福あれ。ダニエル・デフォーの小説の主人公であるロビンソン・クルーソーは、船の損傷に遭遇し、無人島に取り残されます。彼の人生は苦しみに満ちていましたが、神の言葉を読んだ時に希望と慰めを見出しました。クルーソーはこう言いました。ある朝、とても悲しい気持ちで聖書を開いて、次のような一節を見つけました。私は決してあなたを離れませんし、決して見捨てません。このようにして、私たち、あなたも私も、神は私の助け主であると完全に自信を持って言うことができます。怖くないよ、人間は私に何ができるでしょうか。アーメン。今日のインスピレーション。神が常に私たちと共にいることを覚えていれば、恐怖は私たちから離れます。
Terpuji